ームが向かったのはインド洋を支えるマンモスピラーだった。そこを守るジェネラルはゴールデンランスを構え、自らをクリュサオルのクリシュナと名乗るのだった。クリシュナよ、俺はドラゴンの。聞くまでもあるまい。何？名前など聞いたとしても無意味なことだ。数秒後にはこの黄金の槍ゴールデンランスによってお前の命は絶たれているのだからな。汚れ切った地上を清め、新たな世を築こうとするポセイドン様に立てつく邪悪な奴だよ。このクリサオルが成敗してくれるわ。セイントとしての務めを果たす。アテナのセイントよ、よく来た。相手になろう。ファイト。無駄だ。勝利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 。ロザル勝利。優勝。な、元気にさせれ。逃がさんのに。無駄だ。勝利勝利。オザン昇竜派。逃がさん、逃がされ。オザン昇竜派。KO ウィナー。最高の強度を誇るドラゴンの盾には通用しない。これぞ鍛錬の賜物。そろそろ引導を渡してくれる。くらえ、ゴールデンランス。せげ、ドラゴン、我が命の盾よ。勝負が決まったようだな。ゴールデンランスは防ぐことも叩き折ることも不可能なのだ。まるでドラゴンの盾などなきがごとく、薄紙でも貫くようにして俺の体を串刺しにするとは。防ぐことも折ることもできぬとは、一体どうすれば。こんなところで諦めてどうする。シリュウ、この声はカプリコーンのシュラ。お前にはアテナを守るという大きな使命があるのだ。そのために俺は死ぬ間際に俺の持つ全てのものをお前に授けたつもりだぞ、シリュウ。なんだって。それではまさか。そうだ、シリュウ、お前の右腕にはこのシュラの魂が宿っているのだ。あのエクスカリバーがな。そうだ、俺はシュラの願いを託されている。まだ倒れるわけにはいかない。なおも立ち上がるのだ。ならばもう一度くらえ、ゴールデンランスを。何？ドラゴンの盾がゴールデンランスを止めた。この盾の色はゴールド。盾だけではない、クロス全体がまばゆいばかりのゴールドに輝いている。ゴールドセイントによってよみがえった俺たちのブロンズクロスは、俺たち自身のコスモの高まりによって限りなくゴールドクロスに近づくことができるのだ。いくらクロスがゴールドに近づこうとも、お前の肉体そのものはブロンズの力しかない。メッキが剥がれるのも時間の問題だ。なるほど、お前の言うことにも一理ある。ならば捨てよう、このクロスを。何？命の盾とも言えるせっかくのクロスを自ら脱ぎ捨てるとは。俺がゴールドセイントから受け継いだのはクロスだけではない。それに死と神一重、命ギリギリの極限までコスモを高めなければ、俺の右腕に宿るものを呼び覚ますことはできない。このシリュウ、全力でお前を倒す。今こそこのクリサオルが成敗してくれるわ。
ファイト。ここだ。無駄だ、通り。セイトの力だ。これぞ鍛錬の賜物。シリウよ、お前見事。シリウ、ひどいや、体中に擦り傷や刺し傷がいっぱい。俺は大丈夫だ、キキ。それよりも柱を。分かってるって。そのために老師からライブラのクロスを預かってきたんだよ。おお、ありがとうございます。老師、キキ、インド洋の柱はどっちだ？あっちだけど。シリュ、まさか目が見えないの？クリシュナのクンダリーニの光を浴びてどうやら失明してしまったらしい。だがこの闘志がついえたわけではない。老師、このソードを使わせていただきます。やったー、インド洋のマンモスピラーが壊れたよ。よし、キキ、クロスを持って先に行け。でも、シリュウの手当てもしないと。俺のことは構うな。お前もセイントを目指す男だ。ならばわかるはずだ。何よりもまず、大地の平和を、アテナを守るのがセイントだと。シリュウ、分かったよ。オイラ、命に変えてもクロスをみんなに届けるよ。だからシリュウも後から来てよね。頼んだぞ。